大家好，我是鹿酱。当当，谢谢大家今天也看我们的影片，谢谢。今天这一次影片有如标题，我们是要带大家来录制啊，就是我们的旧家。我们旧家现在已经都搬家搬完了，然后里面都是净空状态，可能还有些垃圾袋，但是基本上都是已经完全空的样子。那在我们离开之前，就给大家看一下我们两个之前住的家到底是长怎样。Let's go！ 我现在在我们家的玄关，我们家这个玄关呢，我觉得还蛮特别，就真的是蛮大，给大家看一下。首先是我们家一进来呢，旁边就是鞋柜，鞋柜还蛮大，总共这样两个。那我跟文当是我一个，跟文当一个。它里面的空间其实还可以放蛮多双鞋的，给大家看。ここすごい広いよね。我觉得它的 size 就很像是一个家庭的。我们两个其实鞋子都算蛮多的，放进去之后还是有剩下很多。然后呢，就是我们的玄关，大家看我们玄关超大的，文当。玄関広いよね。うちの玄関めちゃめちゃね広いの。我们两个第一次来就吓一跳，没想到玄关这么大。玄关一走进来呢，就有一个收纳空间。噔噔，这里也可以放蛮多东西的。我们两个平常在这里呢，都是放我们的行李箱。スーツケースとかあと段ボールとかあと紙袋とかいっぱい置いてた。有一些很漂亮的纸袋，我们两个都舍不得丢，就会放在里面。那送礼的时候或是拿出去的时候都可以用。然后呢，再往前走就是我们的盥洗空间。いただきます。那一进来呢，旁边是一个放洗衣机的空间，这边呢是我们洗脸的地方。不好意思，因为它现在有一点脏，所以我们两个现在就先不拍给大家看。当当，耶！然后呢是我们两个的浴室，浴室です。我们两个的浴室长这样，噔噔。其实呢，我觉得他们这个浴室的浴缸还蛮小的。我们之前大扫除的时候有用库莫利多梅，它现在镜子就还蛮干净的。私が入ったらね、これぐらいなんで。うちの新居はお風呂今のより広いので、すごい楽しみにしてます。楽しみ。我们这个浴缸有很多是可以设定的，例如水的温度啊什么的。这个我就是蛮坚持一定要有的。大家看，它可以设定泡澡的时候要几度，然后呢，在冲澡的时候要几度。我觉得这个还蛮方便的。其实41度是有点高了，是文当洗41度，那我的温度会调低一点点。我们的洗面台也是像这样子的，我自己当时在找房子的时候也是蛮坚持要这样，因为这样才比较好收纳保养品。次はうちで一番広いところです。噔噔，トイレです。我跟你们大家说，我们这个厕所真的超大，超傻眼的，不知道怎么厕所要做这么大。ここに座って、ここにもう一人ね、行けるぐらいのね広さ。すごいよねこれ。これも私今まで一番広いトイレだかな。ほら、俺のね手から手までで届かないぐらいなの。すごいでかいと思う。那我把这个门关起来给大家看，它到底有多宽。大家看，这是我们的厕所，有多大，多夸张。这么深，这就是我们两个的莫名其妙超宽的厕所。うちの中で多分ね、一番広いね。それはないよ。さて、こっちが本当のリビングです。オープンだドア。我们两个的这个 living room 超宽的，其实当初也是因为看它这么宽，所以我们两个才想住这里。而且大家看它的采光非常的好，这边真的超宽的，因为我们两个连在那边放沙发、电视，这边放个大餐桌都真的超级绰绰有余。大家看，除了那个落地窗之外，旁边这里还有小窗户。ここね、小窓がまたちょっとおしゃれなの。こうやってね、開けれるの。ちょっと面倒くさいけど、あの換気すごくいいです。那我们的客厅旁边就是厨房。Kitchen です。对，我们的厨房，我们的厨房其实还蛮宽敞的。那主要做饭的话是在这里，那后面呢就是放冰箱啊，或是烤箱之类的东西。ここのね、またいろいろ収納ができるんだけどね、ルーちゃんが全然届かないから、ほとんど俺しか使ってなかった。そう、私いつもジャンプして物取ってます。ジャンプしても届かないんじゃない？上は届かない、下はギリギリいける。我跟文当当初会觉得这一间还不错，也是因为它的厨房的收纳功能非常的多。ここも、ズレン。収納がいっぱいあります。そうね。大家看，像这里的话，还可以再另外放东西，觉得真的是蛮方便的。他们的收纳空间非常的够。那在厨房的后面这里呢，也是有可以直接调节洗澡温度的这个温度盘，就是那种日剧说要不要洗澡，我帮你放水那种感觉。ここまで手が届くからトイレの方が大きいわ。本当だ。うちのトイレ妙にでかいよね。妙にでかい。あそこの空間をもっと何かに使ってほしかった。あとはキッチンから出て寝室でございます。オープンザドア。对，他们这个寝室也超大的。めちゃめちゃさ、日当たりいいんだよね。めちゃめちゃ広くてね、使いやすかったね。いつもここにベッド置いて、ここに寝てました。そしてそこは寝るとこ、ここは勉強とか仕事机も置いてました。そうそうそう、すごい日当たりがいいからね。
一朝我们开吗？对。大家看它这个日光照射真的超漂亮的，我们两个就很喜欢，就是现在住的这个房子的日光。哪里啊的？我们在那边弄瓜牛，真受不了。这里是我们两个放衣服的地方，它这里面全部超宽的。我们两个也是一样，文当放左半边，右边放我的。見て皆さん、めちゃくちゃ広いんですよ。もうね、ここだけでうちの服が全部入ってました。こういうふうにね、いろいろカスタマイズができるんで、結構使いやすかったよね。こういうふうに。ほら、こんな感じです。大抵俺とルーちゃんはこの上にバッグ類をね、全部置いてました。然后下面都放衣服，我们还会在这里放个小柜子，可以放一些袜子啊或者小饰品之类的。そこがね、隠れるにはぴったりの場所だね。隠れんぼをそそしないで。いやでもここの雰囲気、やっぱ最初気に入った通りなんか気持ちいいよね。やっぱりここ選んでよかったなとは思う。ちょっと名残惜しいよね。うん。本当私と文丹は最初部屋探した時に。まあ、めちゃくちゃ狭い部屋とか、または間取りちょっと厳しいとかいろいろ悩んで、でここに入ってもう本当広くて綺麗と思いましたね。部屋見てすぐに決めたよね。玄関あそこまで広い賃貸ってなかなかないよね。家庭の温かみをね感じるよ。うん、恋落ちましたね。この家を1年ぐらいお世話になりました。お世話になりました。ありがとうございます。もちろん住み始めてちょっとそこはどうなんだろうなっていう点もたくさんあって、でも全体的に良かったかなとは思います。駅から遠いと車通るたびにちょっと揺れるのがちょっと未だにちょっと慣れてないんですけど、でも他にも部屋すごい広いし、日当たりもすごくいいし、外は結構庭みたいに行けるようになるのもすごい家庭の感じがして、私と連絡は好きだったんです。だって前お家で体力テストのね動画撮った時もそちらの庭の方で撮らせていただいたんで、すごいね使いやすかったですね。この家は私と文丹も本当賃貸としての最後の家だね。ああ、そうだね。もうこれから持ち家になるんで、もう最後の賃貸としてもう悔いのないように帰りたいと思います。くだらないことで喧嘩しても次の日にはもう治ったりしてね。確かに。あ、そして掃除の時にちょっとソファを移動したらなんかカニが入ったりとかいろいろあって面白かった。カニをなんか見ながら私たちが「あれいつカニ食べましたっけ?」ってめっちゃ考えて「あ、新年の時だ」とか、そういう話をしながらっていうのが楽しかった。まあカニが出てくるのは決していいことではないと思うんですけど、まあ、ちょっとすごい楽しかった。俺はちょっとめでたいなと思って。そうなの。まあちょっと俺とルーちゃんあんまりすごい綺麗のが好きってわけじゃなくて、片付けができてなくても別に2人とも許容できる人なんで、そこはねいいかなって思います。いや本当そう思う。なんか私とも歌うのライが近いんですよ。いろんな価値観とかなんかそういうところが合ってて、なので一緒に暮らしても別に嫌な感じはあまりしない。まあ、ちょっと俺の方が掃除レベルが高いかな。そうそうそう。大抵俺が「ああもう片付けよう、絶対もう今週土日片付けよう」みたいな話してようやく片付けるみたいな。ね、でも私もふーちゃんが見えてない部分やってるんですよ。まあ、俺食べたり飲んだりしたものをすぐには捨てないで、まあ、後で捨てようっていうタイプなんですけど、ルーちゃんはねもうすぐに捨てたいタイプなんで、まあ、そこはありがたいなと思いますね。ありがとう、優しい。那在这个家我们两个也拍了非常多的影片，接下来呢我们的影片应该都会是在新家，再慢慢跟大家分享我们的生活。真的很开心在这个家留下了很多回忆，然后接下来就要步入到下一个阶段，也是觉得很神奇，那当然就很开心是一路走到现在这样子。なんか俺とルーちゃんって本当早め早めにあまりしないんですよ。段ボールが超早めに頼んだけどもう結局最後の1週間がやってる。そう、例えば小学生の夏休みの宿題、俺もう絶対に9月から学校始まるんだったらもう8月31日にもう一生懸命めちゃめちゃ頑張る深夜まで。俺そのタイプだったからね。え、子供そうならないよね。好，那谢谢大家看今天这支影片。那这个房子就是我们两个平常拍影片的房子，真的谢谢大家。那这个家呢，就是我跟文丹平常拍影片那最后住的家，接下来就搬到新家了。那因为我们现在没有家具，所以没办法坐着这样站着讲话。なかなかないところだよ。那我们就下次影片再见，谢谢大家，拜拜。拜拜，新居でも皆さん楽しみにしてね。拜拜。拜拜。君と終わらない歌を歌おう。たとえ夜が明けようとしても。